いいぜ、青春を楽しめよ。ただし古傷はえぐられるぞ。ケムの精神を鍛えてよ。古傷なんかじゃない、俺の大切な思い出に触れるな。ケムだけが僕を受け入れてくれた。違う、お前はテムを食ったんだ。俺とテムは種族を超えて友達になったんだよ。お前はテムを食ったんだ。種族の壁を壊せるのは捕食だけだ。違う、種族の壁を壊せるのは愛だけだよ。愛、僕たちにそんなものはありはしない。憎しみと孤独だよ。爪と牙で得られるのは。このままでは床が抜けてしまう。もっと君自身に触れさせてくれよ。お前はどうせ草食の柔らかな肉で食って相手を分かった気でいるんだろ。食ってみろ、肉食獣の肉を、血を。食ってみろよ、狼肉。二度と使えない顎にしてやる。やめろ。あ、おばちゃん、ごめんなさい。まだ使ってます。え、すみません、すぐ出るので待っててください。もうしょうがないわね。ごめんなさい。とりあえず床の血洗い流そうか。床ボロボロ、どうすんのこれ。おばちゃんに気づかれないように脱出して知らんぷりするさ。どうしてなんだ。ただの悪党でいてくれればもっともっと憎めるのに。1年前の俺ならこのまま別れてたな。お前のことは絶対に許せないんだよ。今はここまでだ、レオシ君。決着は大晦日だ。大晦日か、いいだろう。君を丁寧に殺す心の準備ができる。肉食獣として決着をつけよう。